で採用がないですから、そろそろやらせていただきますけども、第2部に入りました。じゃあ、第1部の腕の段階なんで、最初のスタートは、複数楽器のグループで歌ってもらいます。何度も言いますけど、ウルガメリカさんがこれまで盛り上がってきて、非常にやりづらい予定なので、6曲ぐらいやらせてもらって、そこに書いてありますけど、4時頃には終わってビールを飲みたいなと思って、後ろの方でですね、コロナビール、目指してコロナビールとかいろいろ売ってますので、500円にぜひ出てもらってください。じゃあ、ちょうどいいや、お客さんがいないうちに。第1曲目はですね、ワイダということです。ワイダっていうのは、ワイダじゃなくて、大阪人なんで、ワイダじゃなくて、風という意味らしいんですけども、
熱狂的な雰囲気は払拭できそうでしょうか。まだ引き続きやりづらいんですが。次です。はい、12曲を今日やらさせてもらうんですけれども、そのうちの1曲だけ、ギターの私がですね、ケーナ吹いていいよということで、嬉しくて、東京駅からですね、ずっと温めて、ケーナは温めるのですぐ今日はあれ前なのどこじゃないで、今度やる曲はカレット・エナモラードっていう、何じゃないかとやってる。訳してみるとですね、恋するニグルマ、なんじゃそれはですね、ニグルマは恋するってどういうことかしら。ボリビア人の名前の付け方と面白いです。恋するニグルマ。で、この曲で、完全にミルカミルカさんの熱狂的なクールダウンできたら、やっと私たちのものになるというので、ぜひお聴きください。
なんか本当に暖かくなってて、もうそれね、このような、でね、一緒に帰ろうという友達だよっていう、半分は出なかったかなと。じゃあまたギターの方に戻りまして、今度はペッカというですね、この先ほどから派手な時計の使っている小鳥ということですね。小鳥がこう楽しく遊んでるイメージになればおかしい。何にこういうじゃあ始まるけどね、まだプレベリーダー。ここで、今後の、ゲストの方、ミルカミルカさんから、お願いして、ぜひ今後お願いしたいと思います。よかったら自己紹介をしていただければ。ミルカミルカのサミートですね。みんな本物のリズムになってるんで、僕らは割と気を抜いてできるんですけど、よろしくお願いします。どうぞ歌っておきます。で、アングスティアというのサンバに応援させていただきます。
わないと、あと2曲嫌だって言われて。次はですね、モレナーダというリズムですね。チャッチャッチャっていう曲ですけども、おもちゃもつけないでもらいたい。そんなのチャッチャッチャってですね。で、重い曲っていうか、割と、タンツンタンツンタララタンツンタンツンタンツンタララタンっていう感じですね。よかったら、手拍子も足拍子もみたいな。はい、そうです。今踊っていただいているんですね。練習してきたよ。ではさっきのようにですね、立って踊るとかではないです。あくまで地味に歌はこれですから、地味にやらせていただけたらと思います。ありがとうございます。もう仕組まれたように。仕組まれてるなと思います。今日は朝からはるばるということではないですけど、三島ってね、素晴らしいところに来て、飲み物やったんだけど、すごいこんな楽しい仲間でですね、コスキンの、昔とコスキンが行ったような感じ。
はるかとかもうすでにみたいな、皆さんこの待ってなんだこりゃみたいな、こういう楽しみ方になるんですね。今日もお呼びいただきましてありがとうございます。こそ来れたなと思います。ありがとうございます。11年目もまたお呼びいただければ。今後お借りしますんで、ティンクという、先ほどのティンクと違いますから、もうちょい穏やかな、しなやかなティンクという。いや、います。